こんにちは。1990年代に数多くのトレンディドラマに出演し、人気俳優として活躍してきた石田純一さん。その後、不倫は文化という発言で世間の反感を買ったことは有名です。そして2020年4月、コロナ禍の行動で批判を受け、テレビ番組での姿をあまり見なくなった石田純一さん。最近はどのような活動をしているのかと話題になっています。石田さんは現在、昔では想像できない衝撃の生活を送っています。そんな石田純一さんには、音楽家で歌手の石田桃子さんというお姉さんがいます。幅広い活動で活躍していた桃子さんでしたが、先日自宅マンションで孤独死していたことが分かりました。そこで今回は、石田純一さんの現在、石田桃子さんについて調べて時系列順にまとめてみました。ぜひ最後までご視聴ください。石田純一さんは2020年4月、緊急事態宣言中に沖縄県へゴルフに行き、新型コロナウイルスに感染。回復後も頻繁に飲みに出歩いていたことから、さらに世間から大きな批判を受けてしまいました。そんな石田純一さんをネットで検索してみると、石田純一現状という検索候補が出てきます。つまり、石田純一さんの現状はどうなっているのだろうと調べている人が多いわけです。この一件があったのに、また世間から批判を浴びることをしてしまいます。石田純一さんは2020年7月18日に福岡へ行き、19日22時頃から福岡市内のバーを貸し切って行われた飲み会に参加しています。さらに、コロナ禍であるにもかかわらず、建物の2階にある店の入り口に消毒液などはなく、マスクをしている人もいなかったそうです。男性は石田純一さんを含めて7人、女性も7人、計14人の合コンだったようです。石田純一さんは1時間ほどバーに滞在し、そこから石田さんが以前より懇意にしているパワーストーン販売会社の社長宅へと移動。到着後はシャンパン3杯を一気飲みし、女性陣はすぐに酔っ払っていたとのことです。その宴会で石田純一さんは、福岡の化粧品販売店に勤務する25歳の女性に目をつけ、手をつないだ密着状態となり、2人の世界に浸って小声で話し込んでいたそうです。その後、深夜3時頃に石田純一さんは宿泊先のホテルへと戻るため、ミニバンに6人が乗車したそうなのですが、助手席には1次会から参加の地元男性、2列目には石田さんが翌日に仕事をする予定だった整骨院スタッフの男性、3列目に石田さんとその女性が座り、ホテルへと向かったそうです。ホテルに到着すると、石田純一さんのみ下車。女性は同乗者たちに促されて石田さんの後を追ってホテルに入っていったんだとか。そして、福岡出張4日目の21日の昼間はゴルフ、夜は再び宴会を行い、22日に帰郷したそうです。そんな石田純一さんに対して、福岡での合コンについて話を聞くと、合コンって全然そんなことは、俺は女の子なんていらないからと合コンを否定しているため、真相は分かりませんが、限りなく黒に近い黒でしょう。それではここから石田純一さんの現在の活動を確認していきましょう。2023年現在の活動内容はこちらです。1、クラウドファンディングで映画撮影。2、ハートリボン協会の大使として活動。3、テレビ番組に出演。4、ゴルフイベントに参加。5、ゴルフのマッチングサイトのアンバサダー。7、ラジオ出演。それぞれ一つずつ詳しく見ていきましょう。石田純一さんは2023年7月公開の散歩屋ケンちゃんという映画に出演。この映画で実子の石田一生さんと初共演しています。散歩屋ケンちゃんは銚子電鉄100周年を応援し制作された映画です。クラウドファンディングで資金を募り、800万を超える資金が集まりました。映画のメインテーマは父と息子の再生の物語。監督の寺井博樹さんは石田純一さんと石田一生さんについて次のようにコメントしています。お互いにリスペクトしているのが伝わってきて、ドキュメンタリーを撮っているような気持ちになりました。興味のある方はぜひ見てみてくださいね。
石田純一さんはハートリボン協会の大使として活動しています。ハートリボン協会とは以下のような理念を持って活動している協会です。子どもたちの笑顔のためにをテーマとしている。命の大切さを伝え、いじめをなくし、思いやりのある社会の実現を目指している。貧困に苦しむ子どものために子ども食堂を開いたり、啓発イベントを開いたりしています。石田純一さんは大使として次のようにコメントしています。子どもたちは宝物です。私たち大人が子どもたちの笑顔を守らなければいけません。2022年のクリスマスにはクリスマスケーキの配布をされていました。とても素敵な活動なので続けていただきたいですね。石田純一さんはテレビ番組にも出演しています。2023年1月26日バラエティ番組ポカポカに妻の東織子さんと夫婦で出演していました。志だくさん有名人の子育てクイズのコーナーにビデオ通話で登場。スタジオからのちゃんと家には帰ってくるんですかという質問に東織子さんは笑顔でこう答えています。帰ってこないです笑。それに対して石田純一さんは次のように弁明しています。帰ってますけどご飯タイムにはちょっと間に合わないとか、5時6時くらいにご飯なので。続けて次のようにもコメントしています。本当に汚れ仕事は全部父親がやるということですね。トイレの掃除とかどちらかというとみんな嫌だったりするので、ゴミ出しとかちょっとしたお皿だとか外壁だとか汚いところがあれば大体やります。終始東織子さんには頭が上がらない様子だった石田純一さん、ご夫婦仲良さそうだと話題でした。また2022年12月に石田純一さんは参院中央テレビのロケに参加していました。一緒に出演したのはグルメリポーターの彦摩呂布さん、お笑い芸人の河村美久さんです。鳥取県境港市を訪れ名産品を探して観光スポットをリポートしていました。2022年9月石田純一さんは姫路ゴルフオープンフェスティバル2022プロアマ大会に出場していました。ゴルフ番組の MC も務める橋本まなみさんも一緒に出場したようです。さすがゴルフ好きの石田純一さん、ゴルフイベントにも顔を出していたのですね。さらに石田さんはゴルフのマッチングサイトゴルフのアンバサダーに就任。ゴルフは2021年10月からリリースされています。石田純一さんもツイッターで発信していました。ゴルフ仲間を増やしたい方におすすめの同性同士でもマッチングできるアプリのようです。石田さんはラジオ番組渡辺美希5年後の夢を語ろうに出演していました。2022年4月に2週にわたってゲスト出演。番組では以下のようなことを語っています。モテる秘訣、コロナ会食について、現在の心境、叩かれやすい週刊誌報道に対して思うこと。石田純一さんにとって女性は太陽、5年後の夢は映画でアカデミー賞を取ること。石田純一さんらしい内容でした。見る機会は減っているもののお仕事はちゃんとしているようですね。そんな石田純一さんですが、最近話題になっている目撃情報が、それはかつてフェラーリ好きとしても有名だった石田純一さんだが、この日彼が乗っていたのは自転車、いわゆるママチャリで、後部についたチャイルドシートには小学1年生のマナ娘が座っていました。私生活では全く靴下を履かないと言われている石田純一さんですが、寒さには勝てないのかショート丈のソックスを履いていました。一昨年12月に3億円とも言われた豪邸を売却し、石田一家がこの住宅街に転居してから1年ほどになります。石田純一さんの知人はこう語りました。莉子さんとの長女が昨年4月に入学した名門小学校の入学条件は徒歩30分以内に在住で、それを満たすための引っ越しでした。近所の住人によれば、最近は毎朝石田純一さんが長女を乗せて自転車で走る姿が目撃されているといいます。元祖トレンディ俳優として一世を風靡した石田純一さんですが、最近は公私ともに厳しい状況にあるようです。コロナ禍で様々なバッシングを浴び、家族のことを考えてないのか
といった声も多く寄せられていました。そんな石田純一さんでしたが、ここ数年で心を入れ替えたのか、世間でも家庭でも下がりっぱなしだった株も今やイクメンとして奮闘しており、ようやく上昇基調になったようです。さらに現在石田さんは5月にオープンした飲食店炭火焼肉純ちゃんのオーナーとして連日奮闘中だそうです。開店まで総額5000万円を費やしたという今回の焼肉店にかける意気込みは相当熱く、自身のお金が残り少なくなってきたため、あるうちに最後の勝負をとのことです。お客さんはそこそこ入っていて、売り上げは比較的堅調のようですが、ただ高級牛肉などの仕入れ値が高く、従業員も何人かいるため、ほぼ利益は出ていないようです。いいワインも揃えているので、利益率向上のため石田さんはワインの売り上げをアップさせようと考えているようです。経営者として必死の石田さん、閉店後は近くの飲食店で一人飲みもされているのだとか。ある目撃情報によると、23時過ぎお店を出た石田さんは駅へ猛ダッシュ。時間帯的にも駅周辺は人もまばらだったのですが、さすがに石田さんに気がつく人は多く、みんな振り返っていたそう。ギリギリで電車に乗り込んだ石田さんは安堵した様子を浮かべていたといいます。優雅に暮らしていたトレンディ俳優からは想像もできない姿ですよね。石田さんは芸能界という場所でガーンとやられたので、そっちで取り返さないと名誉回復にはならないですからね。焼肉屋さんで頑張りつつ役者の仕事も増やしていきたいと現在について語り、今後もオーナーとして稼ぎつつ本業の役者業復帰に向けて奮闘しています。音楽家の石田桃子さんが2023年9月1日までに東京都練馬区の自宅マンションで亡くなっていたことが分かりました。72歳でした。現場の状況から桃子さんは熱中症による孤独死だったと言われています。第一発見者となったのは石田純一さん。桃子さんは石田純一さんのたった一人の兄弟でした。桃子さんは幼少期石田純一さんと共に NHK のアナウンサーだった父親の転勤で渡米し、現地でピアノを学んだそうです。帰国後は東邦学園大学音楽学部を卒業し、作曲家歌手として活動してきたそうです。桃子さんは石田純一の姉として多数のテレビ出演歴があり、2015年には2人でライブアルバムも発表しました。桃子さんの突然の死を受け、同じマンションの住人は、私も彼女からお誘いを受け何度かコンサートを見に行かせてもらったことがある、親しくなった後、実は石田純一の姉なのと打ち明けられました。桃子さんは長い間このマンションでずっと一人住まいです。1ヶ月くらい前に自転車を押しながら坂道を登るところを見かけた時は、お元気そうでしたと語りました。しかし先月末頃から周辺では異変を訴える声が出始めたようです。最近桃子さんの姿を見かけない、インターホンを鳴らしても反応がないという住人がいて、私も8月31日にその住人に声をかけられ、部屋の前まで様子を見に行ったんです。でも扉の向こうで反応がない、我々では開けることができないので親族に連絡を取らないといけないという話になって、そして9月1日午後になって石田純一さんが現れたそうです。その時石田純一さんはよほど慌てていたのか、短パンに T シャツ姿だったそうです。警察官の立ち会いのもと、鍵屋さんを呼んで部屋を開けてもらうと、中で桃子さんはすでに亡くなっており、死因は熱中症、死後数日が経過していたそうです。石田純一さんは発見の1週間くらい前に姉の友人から様子がおかしいと連絡を受けていたんです。私も何度も電話してみたんですが、全く連絡がつかない。その後友人が、いよいよおかしい、親族が来ないと警察も動いてくれないというので慌てて駆けつけましたと語りました。石田純一さんが姉桃子さんに最後に会ったのは7月末くらいだそうです。桃子さんはクーラーが故障したと話していたそうで、石田純一さんはたまたま家の中にあった使っていないクーラーを持って行ったそうです。
かし事情があり設置するところまでは見届けられなかったそうです。石田純一さんは桃子さんに必ずちゃんと業者を呼んで設置するようにと言って帰ったそうですが、そのクーラーは部屋の中で未使用のまま置かれた状態で使われていなかったそうです。桃子さんは作曲家シンガーソングライターとして活動していたそうですが、コロナ禍ということもあり暮らしぶりは決して良くなかったそうです。クーラーを取り付けるための業者を呼ぶお金がなくできなかったのでしょうか。亡くなった時の桃子さんの部屋は電気も止まっている状態だったそうです。桃子さんは今までずっと音楽以外の仕事は一切してこなかったそうです。しかしコロナ禍での音楽活動は非常に厳しい状況だったのでしょう。桃子さんは自身のプライドを捨て昨年からは梱包のアルバイトを始めたそうです。ただ高齢がネックになったのか8月初めに辞めざるを得なくなり、生活は後戻り、仕事がないことのショックも亡くなったことに影響したのかもしれません。石田純一さんは桃子さんが亡くなったことに対して父親と生前交わした約束について語りました。親父はすごく姉のことを溺愛していて将来を気にかけていた。だから俺が守ると約束したんです。以来ずっと気にかけてきたつもりですが、僕らもそんなに余裕があるわけでもなく、かわいそうなことをしたという思いは消えません。桃子さんはコロナ禍で生活が困窮し仕事がなく電気も止まり、そのせいで熱中症にそのままこの世を去りました。石田純一さんは父親が溺愛していたたった一人の姉のことをずっと気にかけていたそうですが、そうだとしたらこんな悲しい最後は迎えなかったでしょう。先述した通りお姉さんが苦しんでいる間、石田純一さんは合コンで炎上していました。福岡に遊びに行かずにお姉さんを支えてあげるべきでした。お姉さんが苦しんでいる時になぜ手を差し伸べなかったのか、本当に気にかけていたのか、亡くなったお姉さんへの言葉が全て嘘に感じてしまいますね。いかがでしたか。最後までご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれたら嬉しいです。チャンネル登録高評価もお願いします。それではまた。